安芸津常習犯最後の仕事。長年刑事をやっていると、一つや二つ不可思議な出来事に遭遇することはある。俺が挙げた犯人、かっこ星、の一人に松木ってケチな窃盗犯がいてな。安芸津の常習犯で、まあこいつとはなんだかんだ長い付き合いだった。しょっぴいては出所してきて、の繰り返し。何度松木から、心を入れ替えます、と聞いたもんだか。そうそう、松木の親父っていうのはどうしようもない手段でな。飲むたびに家族に暴力を振るうどうしようもない奴だったそうだ。それに耐えきれなくなった母親は蒸発。残された松木は父親と二人、それは貧しい生活を送ってきたそうだ。その時松木は小学校二年生、父親は働かないから食うに困ってな。それで松木は盗みを覚えたと言っていた。壮絶な幼少時代を送ってきたって話でさ、それは確かに同情する話さ。だからといって老いたちや境遇を理由に、犯罪に走って言い訳がない。それを何度も諭したし、松木本人も受け止めていたように思う。しかし、人間一度楽を覚えちまうとなかなか抜け出せないんだよ。そんな松木がさ、一度だけ出頭してきたことがあった。自分から空き巣を働いたと。ちょうどその頃、管轄内で連続の空き巣事件が多発していた時でさ。出口から真っ先に松木を疑っていたんだが、ある時パタリと事件が止まった。それから1ヶ月ほどしてからだよ。松木が自分から出頭してきたのは。その時取り調べをしたのが俺だったんだけど、どうにも松木の様子がいつもと違った。普段は取り調べをのらりくらりかわそうとするようなつかみどころのない奴なんだが、どうにも様子が落ち着かない。言い換えるなら何かに怯えているようだった。松木は開口一番こう言った。黒田さん、私はもう盗みはやめる。きっと罰が当たったんだ。と。こいつは何度もこんなことを口にしていたから、またかと思った。どうせこれもいつもポーズだろうと。しかし、松木の怯えきった姿を見て、いつもと違うとも感じた。そうして松木は怯えた様子で話を始めた。黒田さん、まず、この話をする前に、この辺りで起こした空き巣は、5件。いや6件か。それらは私の仕事だ。それは嘘偽りなく私がやったことだ。素直に認める。で、だ。ここから話す内容は、本当に荒唐無稽な話になるんだが、信じてくれという方が無理なのは承知で話をしたい。何度もしょっぴいてくれた黒田さん、あんたに聞いてもらいたくて、私は出頭したんだ。その気持ちだけは汲んでほしい。ほんの1ヶ月ほど前の話だ。私はここから少々離れた場所にいた。私もこの家業が長いからね、そろそろ足がつきそうだと勘が働いてね。それでとある田舎に身を寄せていたんだよ。潜伏先と言いますか、そこである家が目についた。その家にはばあさんが一人で住んでいてね。私の調べじゃどうも一人暮らしをしていたんだ。リフォーム業者装ってあたりの聞き込みをしたりしたけど、あの家にはばあさんが一人住んでいるって近所の人間もそう話してた。しばらく様子を伺っているうちにさ、その家に救急車が来たんだよ。どうもばあさんが倒れたって話で。その日、一日張っていたんだけど、夕方過ぎてもばあさんが戻ってくる気配はなかった。それじゃ夜に入ろうと思って家に戻り準備をした。それで22時過ぎに仕事を始めたんだよ。玄関の裏手に回って、勝手口を開けて中に入った。広い台所があってね、そこを抜けると居間があった。ばあさんが食っていたんだろう。ジャブ台には、せんべいやら茶菓子がそのままになっていた。懐中電灯の明かりが外に漏れないよう気をつけながら、その横にある、棚を漁ってみたらすぐに金目のものが見つかってね。それらを拝借した後、隣の襖を開けるとそこは仏間。仏間にしてはなかなか広い部屋でね。梁にはご先祖様の遺影がいくつもあったな。私もこの家業は長いとはいえ、家は何度見ても慣れないもんでさ。なんか見られているような感じがするじゃないですか。それはそうと、仏壇やら何やら漁ってみたらそれなりに目当てのものが見つかって。
こりゃ幸先いいなと思いながら部屋を出た。部屋を出ると長い廊下が広がっていてさ、左右にいくつか部屋があった。玄関の方に目をやると、右手に階段がありまして、ゆっくりもしていられないってんで、一階をしらみつぶしに進みながら階段までやってきた。無人の家とはいえ、物音立てないように静かに二階に上がると、廊下がまっすぐ伸びた先に左右に二つずつ部屋があった。手前の部屋から順に調べてみるが、二階は目星いものはなくてね。最後に右奥の部屋にお邪魔しようかという時にことが起きたんですわ。襖に手をかけた時、突然玄関のチャイムが鳴りまして、ピンポーンって、さすがにドキッとしましたよ。すかさず、ごめんください。って男の声が聞こえた。近所の人間なのか、身内の者なのかわからないが、時刻は23時近くになっていたと思う。物音を立てぬようじっと、身を潜めていたんだが、再度インターホンが鳴った。するとまた、ごめんください。さっきの男の声がした。そこでふと思った。近所の人間であれば、昼間救急車が来てばあさんが運ばれたことを知らないわけがないだろう、と。だとすれば、男は親族のものだろうか？そんなことを考えていると、ごめんください、と、また声がする。その声を聞きながら随分しつこい男だと思った。それにこんな夜更けに、しかも、一人で住んでいるばあさんの家に何の用があるのだろう。考えると不自然なんですよね。そんな時間に男が訪ねてくるのも。だってそうでしょ？年寄りの一人暮らしだ。やることなければとっとと寝るでしょ。実際、私もこの家についてはあれこれ調べたけど、夕方5時には雨戸を閉め始めるんですよ。だからそんな遅い時間にわざわざ家を訪ねる用事があるのかと思うじゃないですか。それにどこのじいさんばあさんだって今時はみんな携帯は持っているだろうし、仮に持っていなくても家に電話くらいはあるじゃないですか。現に玄関の横に電話があったのを見ていますし。仮に親族のものだとして、ばあさんが入院することになって、着替えなど取りに来たとすれば、わざわざ、ごめんください、と声をかける必要がありますか？ないでしょ。それじゃ私の同僚者かといえば、まあご丁寧にインターホン鳴らして、ごめんください、なんてバカ正直に声をかける間抜けはいませんわな。とすれば、今、玄関の外で呼びかけてくる男は一体何者なんだろうと、冷静に考えてみたらなんだか背筋が寒くなってきましてね。近所の人間や身内の線が薄いとなると、私がこの家に空き巣で入ったことがバレたのか？もしかして懐中電灯の明かりが漏れていたのかとか、それとも物音を誰かが聞きつけてきたのか、そんなことをいろいろと考えていると。ごめんください。またも男の声がした。どうしようか？どこに隠れようか？いろいろと迷っていたところ、ふとあることに気づいた。今の呼びかけがね、やけに鮮明に聞こえた気がしたんです。いや、気がしたんじゃない。間違いない、家の外の声じゃない。家の中から聞こえたんだと。だがおかしい。玄関を開ける音は一切しなかった。とすればどうやって家の中に、そう思っていると、ギシ、ギシ、ギシ。誰かが、いやあの男に間違いない。階段をゆっくりと上がってくる音が聞こえてきた。それは間違いなく、確実に、ここに迫ってくる。このままじゃ見つかってしまう。私はやや慌てながら、目の前の部屋に入ろうとした。が、立て付けが悪いのか襖が開かない。強引に開ければ物音を立ててしまう。これには参りましてね。慌てる私をよそに足音はすぐそこまで迫っていた。万事休す。しまった、隠れるタイミングを逃した、そう半ば諦めの心境だった。だけど階段の上がり端で、ギシッ、と一際大きい足音を立てたんですが姿はない。足音の感じから、誰かが階段を上がりきってきたのは間違いなかった。しばし、廊下の奥をじっと眺めていましたが、人の気配を感じることはなかった。もしかして柳を足音と勘違いしただけだったかと、そう自分に言い聞かせ胸を撫で下ろした時でした。ごめんください。すぐ近くであの声が聞こえた。
その声は、あろうことか今自分が手をかけている襖の向こうから聞こえる。私は思わず、ケッ、と小さな悲鳴を上げてしまった。と同時にその場を離れようとした時に、足がもつれて廊下に倒れ込んだ。すると襖がガラッと開く。でもそこには誰の姿もない。ですがその向こう、部屋の中には無数の日本人形が乱雑に所狭しと転がっていた。異様な光景を目の当たりにして、私は絶叫してしまった。だって、その数えきれないほどの日本人形が、私を睨むように見ているんですよ。それで急いでその場から離れようとしたものの、腰が抜けたのか体が思うように動かない。這いつくばって廊下を進もうとした時でした。いたな。その声を聞いた途端、私は金縛りにあったように動けなくなった。ほふく前進のような格好のまま身動きが取れなくなっていた私の背後に、急に人の気配がしてきましてね。でも体が動かないから振り返ることもできない。だからその気配を目で確認することはできないんですが、その何者かが私に近づいてくるのがわかるんです。なんとなくその気配は、大男のような感じがしました。そして、男は動けない私の背中に乗ってきた。腰から胸のあたりにずしりと重さを感じてね。結構な重さなんですよ。胸が圧迫されて息苦しくなった。それでもって次は首を背後から締めてきました。ものすごい力で締められるもんですから。ああ、このまま死ぬんだな、と私も思いました。いよいよ息もできなくなって目の前が真っ暗になってきましてね。こんなことなら空き巣なんてやるんじゃなかったと、今はの際でそう思ったんです。で、結局お前は生きてると。ええ、まあ、死ぬ思いはしましたけどね。それで、お前は入った家で、その、変な体験をしたっていうのか？そうです。場所はどこだ？どこの地方に行ってたんだ？丸県の丸村ってところなんですけどね。丸県って、お前随分遠くまで逃げたもんだなぁ、かっこわら。そりゃなかなか見つからないわけだ。でもってそんな話信じろっていう方が。なかなか信じられる話じゃないというのはわかっていますよ。でもね、これは本当にあったことなんです。それはわかったけどよ、なんでその話を俺にするんだ？余罪増やしたいのか？今さら一つ二つ増えたところで。というのは冗談ですが、黒田さんには色々と迷惑もかけてきましたし、今回の件で、もう空き巣はしないと決めました。きっと今までの罰が当たったと思うんです。こんな眉唾な話を信じてくれっていうのは無理かもしれませんが、あんな怖い思いをするのはごめんですし、ならいっそ心を入れ替えて。それも何度も聞いたがな。今回ばかりは本当に。ま、ともかくだ。お前が心を入れ替えるっていうなら真剣に俺も考えてやる。その件は置いといて取り調べは明日もあるから、今日はこれくらいにしようや。わかりました。そうしてその日の取り調べを終え、俺は帰宅した。あの松木がどこまで本気なのかわからんが、心を入れ替えると言ったあの言葉を、もう一度信じてやろうかと思った。そんなことを思いながら、行きつけの居酒屋でいっぱいやってその日は帰宅した。寝ついたのは午前様を回ったあたりだった。携帯がけたたましくなる音で目が覚めると、時刻は4時。電話に出ると所轄の人間だった。昨日黒田さんが取り調べをした松木という男なんですけど、留置所で息を引き取りました。松木は最後に何を見たのだろう。目をひんむいて、ものすごい形相で死んでいた。死因は急性心不全。事件性はなく、突然死として片付けられた。身内のいない松木の遺体は、火葬された後無縁墓地にへと埋葬された。あいつは信用の受けない奴であったが、あの話は嘘をついているようには思えなかった。薬物に手を出す奴ではなかったし、本当の話だと思いたい。かくいう俺はそういう類の話は信じていないんだがな。ただ、不可解なことはまだある。松木が言い残した霊の家があるという村。調べてみたんだが、その村が見つからなかった。だから丸県の県警に問い合わせをしてみたんだよ。
もしかして、合併やらなんやらで消滅した村名なのかと思ってな。そしたら、こちらでも調べてみましたが、そんな村が存在していた事実はありません。松木よ、お前は一体どこで何を見たというんだ？大雨の日。これは私が小学校の低学年の時、住んでいた名古屋での体験です。9月、まだ暑い、土砂降りの雨の日でした。その日は、近所に住む同学年の友達2人と、私を含めて3人のグループで下校することになりました。空はベタッと塗ったような灰色で、とても薄暗かったのを覚えています。台風などで大雨が降ったり強風が吹くと、日常感に心がワクワクして、キャッキャッと騒いだりふざけ合いながら下校の道を帰りました。私が住んでいた地域は名古屋でも比較的都市部でしたが、坂が多く、小学校のある場所から家の方へ向かって、緩やかにいくつかの坂を上がりつつ帰っていくルートでした。土砂降りの雨で、坂のある地域ですから、道の脇を通る側溝や排水溝は、大量の水が凄まじい勢いで流れていて、小学生の私たちにとって、いつも見ている風景が一変している様子はとても面白かったのをよく覚えています。とはいえ側溝には蓋がしてありますので、たまにある金属の網になっている場所を見つけるたびに、友達と木の枝を突っ込んでみたり、落ち葉を流して観察して遊んでいました。そんな調子でちょっとした冒険気分で楽しく帰っていると、側溝の蓋が外れて中が見える場所を発見しました。初めて覗き見る溝の内部は予想を超える水の量と勢いで、うおーすげえ、などと興奮して石を投げ入れてみると、あっという間に流されていくのが楽しく、しばらくそこで遊んでいました。すると誰かが、傘入れてみようよ、と言いました。石や落ち葉を流すのに飽き始めていた私たちは、すぐにその提案に乗っかりました。友人のうち、大きな雨がっぱを着ていた友達が、俺やると傘を閉じて溝に傘を突っ込みました。すると、かなりの水流だったのもあり傘が流れに持っていかれそうになり、さらに、畳んだ傘の内側に水が入り込んで、それでも傘を離せなかった友達は、溝の方に向かって転びそうになりました。その時、後ろから、おい、ちょっと君たち、と大人の怒鳴り声が聞こえて振り返ると、教頭先生がこちらに走ってきているのが見えました。その声に驚いたのか友達が傘を離すと、傘は一瞬で流され、溝の方から、傘の骨が折れる、パキパキバキバキ、という音が聞こえてきました。駆けつけた教頭先生の表情はとても怖くて、危ないから早く帰りなさい。こんなところで遊んじゃダメだ危ない、と怒られました。普段あまり接することのない教頭先生に叱られたことで、私たちは蜘蛛の子を散らすようにして、すぐに帰りました。家に帰り、母親に興奮気味に会ったことを話していると、母親の表情がぐっと曇り、あんた、それどのあたりで？と聞かれました。坂の下のとこ、溝の蓋が開いてて、と答えると、母親はとても嫌そうな顔つきになり、うわぁ、あんなとこで、と言って、話し始めました。8年ほど前、同じように土砂降りの大雨の日、一人で帰っていた小学生の男の子が、溝の傍らにランドセルだけ残して行方不明になりました。学校に連絡が行き、先生や保護者の方たちで探していましたが、なかなか見つかりませんでした。それから数時間後、ランドセルだけが残されていた男の子が溝に落ちたと思われる場所から、数百メートル離れた溝の中で、男の子は発見されました。溝の中を凄まじい水の勢いで流された男の子の体はボロボロになり、全身の骨が折れた無残な状態で発見されたそうです。全身の骨が折れていびつな形で硬直していた遺体を見つけたのが、私たちを怒鳴った教頭先生だったのです。当時、その地域に住んでいた人の中では有名な事故で、みんなよく覚えているそうです。教頭先生は事故以来、雨の日などは生徒の下校ルートを見回るようになったそうです。その後、家に教頭先生から電話がかかってきて、
誰も怪我などしてないか心配してくれていたそうです。教頭先生が母親に語ったのは、いつものように見回りに出ていると、私たちが坂の下の溝のところに集まっていたので血の気が引いて駆けつけたそうです。その場所がまさにあの男の子が落ちてしまった場所だったからです。事故以降、通学路にある側溝には蓋が設置されていたので、なんであの日あの場所だけ蓋が開いていたのか本当に不思議だと言っていました。もし教頭先生がその場に来て大声で注意してくれなかったら、友達はあの男の子のように溝に引きずり込まれていたような気がします。後日、一緒に帰った友達たちと話していて、私たちは教頭先生が来てくれてよかったよねと話していましたが、そういえば誰が傘入れてみようよなんて言い出したんだっけという話になった時、私たち3人の誰もそんな提案をしてはいませんでした。誰がそんな提案をしたのでしょうか。大雨が降ると、今でもあの大雨の日の光景と教頭先生の大きな声や表情、そして傘入れてみようよという声を思い出します。